はい、皆さんこんにちは、ターボーパパでーす。はい、ということでね、本日もですね、業務スーパーで買い出しに行ってきました。ということで今日ね、紹介したいものがこちらの3品ですね。まず一品目がこちら、冷凍のつぼ抜きイカ。まあ、ゲソは取ってあるんですけども、7杯分約 650g 入ってで、お値段698円。なのでまあ大体1杯あたり100円ぐらいってことですね。こちらも冷凍してありますので、まあ保存は1個ずつね、ラップにくるんでもらって、さらにそれをジップロックに入れて冷凍庫に入れてもらえれば、まあ、保存も簡単ですのでね、まあ、ちょっと今日買ってまいりました。で、続いて紹介するものはこちらですね、鶏ごぼうご飯国産米使用、まあ、200g ですね。まあ、200g なので、だいたいそうだな、丼1杯分ぐらいあるって感じなんですかね。まあ、これレンジでね、すぐ作れるので買ってまいりました。こちらがですね、お値段98円。結構いいですよね、一人暮らしの方とかね、ご飯炊くまでもないけどなっていう時にはすごい重宝しそうなもの、98円だったんでね、買ってまいりました。あとね、今日ね、一番驚きというかね、こちら大根、冷凍ですよこれ、冷凍の大根、おでん、煮物、鍋物などに、ということで、下茹でとか大根って結構手間だし時間かかるじゃないですか。説明見ると、皮を剥いた大根を使いやすく輪切りにし、軽く湯通ししてから急速冷凍しております。おでん、煮物、鍋物等にお使いくださいということで、こちらですね、もう本当冷凍のまま入れる感じですので便利かなと思って、初めてなんですけど買ってみました。ということで今日はですね、こちらの3品で、メインはイカ飯、今日はこちらのイカとこの鶏ごぼうご飯を使って、僕も初めてチャレンジするんですけども、イカ飯を作れるんじゃないかということで、イカ飯を作っていこうと思います。で、この大根はじゃあ何なのって言ったら、イカの出汁で大根煮るとすごい美味しいじゃないですか。なので今日はイカ飯を炊いているちょっと横ら辺に大根を一緒にぶち込んで煮てっちゃおうかなということですね。はい、ということで今日はですね、まあ、イカ飯と大根の煮物を作っていこうと思います。では早速超シェイク。はい、では早速やっていっちゃいましょう。まずですね、こちらイカがね、これ7杯入ってるんですけど、7杯もいらないので、まあ、3杯分だけちょっとね、流水で解凍していきます。で、流水で解凍している間に奥の方で鍋でイカ飯を作るね、煮汁をね、作っていこうと思います。今日ね、煮汁の方はもう調味料はね、あらかじめ合わせてあります。で、こちらの割合が水が 1000cc に対して醤油が 200cc で、みりんが 100cc で、砂糖が大さじ5杯ですね。そちらの調味料はね、今ね、混ぜてありますので、で、こちらはね、一旦火にかけてきます。沸かしちゃいますね。ではイカをね、溶けたのでね、ご飯を詰めてっちゃいましょう。こちらね、こんな感じで簡単にね、溶けますので、流水で。で、溶けたらですね、こちらに今日はこんな感じのちょっとペットボトルのね、先を切ったものなんですけどを用意してもらって、鶏ごぼうご飯ですねをね、イカの中に詰めてっちゃいましょう。セットしてもらって、そこへね、このご飯を、だいたいね、イカが縮むので6分目ぐらいでいいと思います、米入れる量は。なんでちょっとね、これをダダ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 と、よし、いいでしょう。はい、こんな感じ、ちょっとね、ご飯凍ってるんでゴツゴツした感じなんですけど、で、あとはここの口のとこというかね、この開いたところを、この爪楊枝でね、適当に刺しちゃいます。よいしょ。よいしょ。うん、こんな感じでしょ。ちょっとね、この辺はね、ちょっとまだご飯が入ってない感じかな。なんで、うん、6分目から7分目ぐらい、あんま入れるとほんとイカが、結構煮るとイカが縮むのでね、こんなもんでいいと思います。では全部やっていきます。よし、今ですね、このような感じにさせましたね。で、今ちょうどね、こちら煮汁の方もね、沸いてきましたので、こちらの方へドボンしていきます。よいしょと。あとはここへですね、こちらの大根ですね、こちらの大根も間の方に適当に、もうこのまま煮ちゃっていいそうなので、もう冷凍のまま入れちゃいます。いいかな。
で、この状態でそうだな、まあ30分ぐらいね、まずね、煮てっちゃいましょう。はい、今ですね、30分経ちました。こんな感じですね、今ね、だいたい煮汁がですね、半分ぐらいかな、半分までいかないぐらいですけど、なって、で、だいたい火加減は、まあ中火と弱火の間ぐらい、だいたいちょっとね、こんなグツグツやる感じで30分煮たものですね。今こんな感じで、イカもパンパンに膨れ上がっております。いい感じに、美味しそうに煮えましたね。色もね、こんな感じに、ちょっと濃いかなと思うんですけど、こんな感じに色ツヤ出てこれば OK ですので、ではこちらで一旦火を切ります。で、あとはこちらで30分ぐらいですかね、30分ぐらい味を落ち着かせるために一旦ね、放置しておきます。で、完成になりますので、あともうしばらくお待ちください。よし、30分経ったので、では盛り付けていきましょう。美味しそうですね。はい、こちらで業務スーパーの食材で作ったイカ飯と大根の煮物の完成でーす。どうですか。美味しそうですね。よし、食べていこう。はい、改めましてこちらですね、今出来上がったものですね。美味しそうですね。大根の色はちょっと濃いような気もしますが、いやいや美味しいでしょうということで、いいですね。では早速いただきます。よし、ではまずね、このイカ飯からいただこうかな。ご飯もしっかり詰まってて美味しそうですね。ではいただきます。うまい。いや本当に美味しい。イカが柔らかくしっかり炊けてますので、で、味もしっかりイカにも入ってますし、で、今日は鶏ごぼうのご飯でやったので、ごぼうの風味がね、まあご飯自体にも味がついてますので、うわうまこれ、デラうまい。あ、名古屋弁でちょっと。では続いてこの大根をね、ちょっと炊いていきましょう。どうかな、味染みてるかな。これね、冷凍の大根初めて食べるんですけど、実際どうなんだ。中はいい感じに、結構染みてますね、これ。では、こちら。よいしょ。いいです。いただきます。味はしっかり染みてますね。ただちょっとやっぱ冷凍っぽいっちゃ冷凍っぽいかな。なんていうんですかね、この大根の何ていうんですか、ホクホク感っていうんですかね、なんていうんだろう、まあ表現難しいんですけど、ちょっとやっぱじゅわっとした感じに、まあ美味しいは美味しいですね。よし、ではね、あとはね、ゆっくりいただいていきまーす。はい、ということでね、今ね、美味しくいただきました。イカ飯はね、ほんと美味しくできました。イカもしっかりふっくらと、何ですか、柔らかく煮えて、で、味付けもちょうどいい感じでしたね。
うん、で中がねあのお米も鶏ごぼうのご飯で味がついてるから、であの僕生米でもち米で本当はね作るんですけど、僕それやったことないんでね、やり方がちょっと分かんないんですけど、今日はまああの冷凍の鶏ごぼうご飯、まあ、あの業務スーパーで98円で売ってますので、あれを詰めて作ったんですけど、ただね本当にイカに詰めすぎるとあのイカが破裂はしないかもしれないですけどね、パンパンになっちゃいますので、まあ今日6分目から7分目ぐらい入れる感じで、そこだけ気をつけてもらえればいいと思います。で大根はね、まあ味はしっかり染みてますね。やっぱあの一回冷凍してあるってのもあって味はしっかり染みてるんですけど、食感がねなんていうんですかね、大根の本当にホクホクというかがちょっとね弱いかなと、まあまずくはないんですけど、まああと好みかな。でも手間は省けますので、時短にはいいですのでね、本当煮てもらったりおでんに入れてもらったりすれば便利だとは思います。はい、ということで本日はですね、イカ飯と大根の煮物を作ってみました。もしね気になった方は業務スーパーに行ってぜひね買ってチャレンジしてみてください。簡単です。はい、ということで本日の動画は以上です。バイバーイ。